2464回始めます。2024年3月24日日曜日入ったところですね。はい、読売新聞から。これもね、なんてことないニュースですよ。特別養護老人ホームで、入所者ら15人が食中毒の症状ということで、10人からノロウイルスということで、ノロ流行ってますね。はい、読売新聞。高知県は22日、土佐清水市の特別養護老人ホーム潮祭で、調理された、給食を食べた70から90歳代の入所者ら合計15人が下痢や嘔吐などの症状を訴え、このうち10人からノロウイルス、が検出されたと発表したと。2人が入院したが、全員解放に向かっているということで、食中毒とね、断定、保健所は、24日まで、3日間の給食業務停止処分としたということです。はい、今回この高知県のね、土佐清水市にある特養が舞台になって、15人が下痢や嘔吐、ノロウイルスが検出されたんで、ノロの集団感染なんでしょうけど、今あちこちで流行ってるノロね、皆さん気をつけてくださいって、気をつけようもないんでしょうけど、食べ物だよね。私もね、このもうアラフィフなんですけど、もうこんなに生きてるとね、人生でそうどうだろうな、もう50回とかそのレベルで、もっと100回ぐらいかな、数えたことないけど、風邪、いわゆる発熱とかしてると思うんですよ、私人生で。その中でね、インフルとかね、あと何、前回のコロナ、コロナもきつかったか、コロナもきつかったけど、ちょっとした風邪とかね、インフルぐらいだったら私ね、市販薬で結構抑えられるのよ、仕事を休まなくて済むっていうかね。インフルとか、コロナとかかかって仕事に行く自体がね、うつす危険性あるんでね、自制しなきゃいけないとこなんだけど、今なんか私高齢者施設で働いてるから、インフルとかコロナだったら私はね、陽性だったらもちろんね、休みますけど、前ね、一人で結構ね、仕事してた時なんかはね、頑張れたね、インフルとか、それぐらいだったら、ただね、ノロはね、きつかったね。2回ぐらいあるんじゃないかな、私人生でノロ、感染したの。これはきついよ、下痢や嘔吐、本当にもう仕事になんない、で、発熱もするし、もう気力とかじゃ無理だね、あと市販薬じゃ無理だね、ノロは、もうやっぱり何日か寝込まないと、薬、医者に行って薬もらって何日か寝込んでじゃないとね、ノロはね、気力じゃどうにもなんないね。気力プラス市販薬ぐらいじゃどうにもなんない。皆さん、ノロね、これでも食べ物な、生物もなのかな、多いの。何で感染するんだろう。イメージとしては、刺身系っていうかね、貝とかね、刺身系。これ熱せれば、加熱すれば死滅するのかな、ノロウイルスっていうのが。結構流行ってるね、今ね。まだそんなに暑くないのにね。食べ物経由なんだろうね、これね。あと感染力も強いんだろうね、人から人へのね。結構あちこちで、やれ保育所だ、小学校だ、ね、養護学校だ、で、こういう高齢者施設だっていうことで、連日ニュースになってるから、ノロウイルス。今回たまたまこう、このタイミングでね、高知県の特養の話しましたけど、たまたまね、ほんといろんなところで流行ってるね。ノロはね、皆さんね、気をつけてください。家族から出たりなんかしたらね、本当にもう近づかない方がいいよ、その人とは。あといろんなものを強要しない方がいいよ、感染力強いから。ということです。それだけが言いたかった。皆さんね、風邪はね、やっぱりね、引かない、風邪というかノロというか、コロナにしても、あとインフルにしてもかかんない方がいいですよ、人生。かかるにしても年に1回かな、発熱とか。あんまりかかんないとね、なんか弱った時、
弱った人の気持ちになれないから、まあ年に1回ぐらいペースでいいんじゃないかな、熱出るとか、うん、あんまり熱出ないもね、よくないよ、うん、なんていうのかな、弱ってる人の気持ちになれないから、うん、まあまあまあ、気をつけていきましょうよ、ね、はい、若い人、あんまり見てないと思うんですけど、ね、若い人も気をつけてください、ノロウイルス、これだけはね、私ね、ダウンするんです、他のはね、頑張れるけど、ノロだけは私、無理なんだな。ね、感染性胃腸炎ね、うん、これはきついよ、はい、気をつけましょう。2464回終わります。チャンネル登録高評価お願いします。失礼します。